懐かしいものをお持ちしましたんで、もう古いですね、古ぼけたこの袋の中に懐かしいものが入ってます、はい、チラッとお見せしますから何か当ててください、はい、一瞬ですよ、はい、せーの、チラ、何ですか、コーラ、コカ・コーラですか、書きますよ、はい、せーの、チラ、そうですよね、はい、コーラです、このコーラに向かって、はい、えいって魔法かけてください、えい魔法をかけると今コーラだったのが、あら、ガスボンベになっちゃいます、これ不思議ですよね不思議じゃないですか、じゃもう一回いきますよ、はい、ガスボンベにエイってかけてください、エイって魔法かけるとガスボンベからコーラになっちゃう、これは不思議ですよね、怪しいですね、怪しいですか、もう一回いきますよ、はい、フッってやると今、はい、コーラだったのがガスボンベになっちゃうコーラどこにあると、袋の中ですよ、これはないですよ、あれっていうことは、はい、あ、ボンベが、ボンベ怪しいですよね、はい、ボンベのあれコーラ、ほら、ここにちょっと切れ目がありますから怪しいですよね、はい、怪しいです、じゃあこの中何が入ってますか、コーラ、惜しい、花でーすデブでーす、シャラでーす、どうも、このさ、はい、この車が通る街中の、はい、ずっと向こう行ったら山です、山、え、街中に山、本当だ、渋谷じゃないね、渋谷じゃ、え、ここどこですか、ここですか、はい、ここね、神戸、え、牛、牛さん、豚が牛神戸ね、ちょっとお邪魔させていただいて、そうですね、だからちょっとね、神戸の方にも声かけて、はい、そうですね、ね、宣伝がてら、はい、そうですね、はい、やっていきましょう、やっていきたいと思います、チャラです、どうも、いやいや、手品屋着きましたよ、いやだけど師匠がいないんですよね、ちょっと探してみましょう、ちょっと行ってみます、どこにいるんだろう、あれ、いた、師匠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 、いやいやいや練習してるの見るんじゃないの？あの待ってたんですよ、入り口でずっと僕、あ、ま、いや待ってください、待ってください、待ち合わせ場所はあそこだったじゃないですか、あ、そうだっけ、はい、今日は、今日どこに今日あの三宮ってわかりますか、はい、三宮僕今います、ここに、そうだそうだ、はい、ここ三宮、三宮、はい、手品屋さんにお邪魔しまーす、これですか、これですか、これはいはいはい、マズイクブー、お、はい、いや、いいっすね、いいでしょ、はい、お邪魔したいと思います、ぷはい、ちょっと他人と思えません、マジー、幻と1個、お兄さんこれ、はい、これゴミなんですけど持ってください、皆さんに見せてあげてください、何にもない、これね、仕掛けないですよってありますよね、はい、それをどっかポケット入れてください、いいですよ、そこでも奥まで入れてください、たら手を出して何にもないですよって見せて、何もないですよ、上から触るとまだありますが、あります、申し訳ないんですけど、ないことにしてください、後で捨てといてくださいありがとうだけわかりました、今日ね、早く終わる、2つステージ目も ねあって早く終わるんで、うん、みんなでね、あの裸足のゲーム見に行こうかなっていう、いやだ、いらない、いらないとか本気で行かないユッキーさんも行きます、え、マジでガチで、うちら裸足のゲンチーム、裸足のゲンチーム師匠が出してくださるんですか、あ、もちろん、やった嬉しい、行こう、行かない行かない行かない、テンテン一緒に行きたいって言って、いや行かない行かない寝る寝るはい、っていうのはドッキリでしたあのごめんなさい、時間的に無理なんですよ、間に合わないので、ね、行きたいけど行かないよっていう話でね、私も行きたいけど眠さが勝ってるってだけです、言っていいですか、はい、嘘つけ
よろしくお願いします。どうぞー、チャラでーす。ね、なんすかこれ、俺挨拶するやつですか。あ、どうも皆さんこんにちは、今日も今日とってもーくんです。よろしくお願いします。イエーイ、よろしくお願いします。ねえ、今日はもーくんに来てもらってすっごい、もう本当に感謝してる。え、なんでお前そのタメ口だ。まあまあいいですけど、はい、はい、すっごい感謝してるんだけど、すごい感謝。今日何やるの。お前が呼べって、お前が呼んだんだろ。そっかそっか、お前が呼んだんだ。ごめんごめん。そう、ごめんごめんじゃねえよ。いやでも企画は、はい、あの今日はちょっと外に、はい、あの来ました、はい、で、まあいろんな人に声かけて、はい、ちょっと1ネタとか2ネタとか、はい、まあ、リアクションをね、またちょっと見ていきたいと思います。じゃ、それではもーくん、はい、頑張ろう。お前がだ。お前がだ。頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。はい。はい、いろいろ歩き回ってみよう。歩き回って。え、彼氏？違う違う違う。彼氏？違う違う。俺の彼氏でした。違う違う違う。違う違う違う。違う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 。違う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 。違う違う。なんかね、こうぐいぐい引っ張っていく。彼氏かなって。彼氏じゃない。あ、そう。合ってたか。付き合ってた覚えなくて。酔っ払った勢いで付き合ってるやつあるじゃん。それじゃなかった。大丈夫。違う違う違う。大丈夫。違う違う。大丈夫大丈夫。さっきドトールの横のあのカフェで酔っ払ったから大丈夫。大丈夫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 。ちょっとちょっと。はいはいはい。あ、なんか撮ってますよ先生が。ああ、はい。すいません、ごめんなさい。撮ってまーす。先生に撮らせるなんて。大丈夫、でっかいダイヤモンドとか入ってる。ないない。普通バックパッカーみたいなリュック。ドライカップしか入ってない。やめろよ、ドライカップとかやめろよ。専門用語出すなよ。一応マジックチャンネルだから。あ、そうか、じゃあ視聴者は、視聴者はみんなわかる。じゃあ種明かししてるわけじゃないもんね。別にね。あ、そうかそうか。ドライカップがいいよ。ドライカップ入ってる。ドライカップだけだったらそんなでかいよ、ね、いらないんじゃない。そのジョーブログみたいなリュックサックじゃなくて。大丈夫、今日渋谷のスクランブル交差点でベッドで寝なくていいの。寝ない。あ、大丈夫大丈夫大丈夫。ちょっと最近モノマネできるんですよね。好きなマジシャンの笑い方やって。え、それは、まあ、誰とかは言わなくて。あ、誰とかもう分かる、分かるかもしれない。へえ。ちょっと、はい、ちょっとやりますよ、はい、いきますよ、はいはいはい。あ、もう一回やってもらっていい？はい、はいはい、俺じゃじゃん。俺じゃ。そのレベルでモノマネって言っちゃってちょっとクオリティが低すぎるんじゃないですか。お願いします。トランプがあります。よく切ります。じゃあこの中からですね、1枚指をさしていただきたいんですけど、よいしょ、誰か好きなの指出してください。ん、こっちですか。はい、見ないで当てます。クラブのエースです。当たりです。どうして分かったかっていうと、これこうやって広げると何もないですけどね、これ反対からこう広げます。もう全部裏にあれれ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 れ、全部書いてあります。インチキです。はい、チャラさんとヨシキさんで、さっきの愛してるゲーム2人でやって、それでもし、それでもしかしたらてんてんさんを超えられるかもしれない。嫌だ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 らしい。じゃあ行きましょう、行きましょう、やってみて、行きますよ。ちょっと待って、アイステルゲーム知ってます？知ってます、知ってます。あの、交互に言い合うんですよね。そうそう、でもあのちょっとでも笑っちゃったらアウトなんですよ。あ、わかりました。あの、愛してるよって交互に言い続けるんですけど、うん、それで笑っちゃったらアウト、どちらかが。その人が負け、その人が負けになる。笑わなかった方が勝ち。わかりました。僕からですか？お願いします。愛してるよ、愛してるよ、愛してる、愛してる、愛してる、本当に愛してる、愛してる、愛してるよ、愛してるよ、愛してるよ。
してるよ。愛してる。愛してる。愛してます。愛してるよ。愛してる。本当に愛してる。美味しそうですよ。はい、なんか連れられてきましたけど、すごいとこですよね。連れられてきましたけど、こう、あ、書いてあります。なんで神戸焼肉、ちょっと読めないという。ジュジュさんじゃないですか。ジュジュさんですかね。神戸いただきたいと思います。初めて見た、本当に超うまそうじゃないですか。